清水博康です。北海道で頑張るアスリートを紹介する夢へチャレンジ、前回に引き続き女子デフ卓球選手を紹介します。今回は筋力トレーニングについて伺います。木村亜美選手、25歳、聴覚に障害のある人の卓球デフ卓球の選手。補聴器なしでは音を聞き取れなくても、鋭いドライブの超攻撃的プレーは圧巻です。今年行われた全国大会で優勝、夏の世界大会の日本代表に選ばれた期待の選手です。札幌市中央区にあるパーソナルトレーニングジム、木村さんはここで筋力トレーニングをしています。真鍋さんというトレーナーの方も卓球の経験者だったので、自分の成長にもつながると思いましたし、自分のトレーニングを受け入れてくれて素直にやってくれるので、なんかそこの素直さがいいのかなっていうのはちょっとやってて思いましたね。卓球選手のためのトレーニング方法があるそうなので見せてもらうと、8、9、次ラスト、10、 OK。 卓球って股関節使うんですけど、そこを使うのにちょっと引き出しとしてのトレーニングがこういうのなんですけど、すごいね。やってみますか、井山さん。俺もここで突然井山チャレンジ。はい、20回いきます。はい、1、コーチ20回、はい、2、ちょっとの体験じゃないじゃないですか、はい、これ、はい、8、はい、9、次ラスト、10、 OK です。熱くるね、これ。試合の前にやるとすごい動きやすくなります、私としては。なるほど、可動域が上がるようなイメージですね。はい。木村選手の将来の夢は？将来の夢は、全ての人が生きやすい社会に向けて貢献します。